おはようございます。画家の小木曽です。今日はですね、こちらの作品をお届けしたいと思います。これはですね、福岡日動画廊さんで、お披露目する作品となっております。なんとか間に合いました。10月14日からの展覧会でお披露目するという福岡、名古屋の方まで行くかどうかわかりませんが、こちらの作品ぜひ、楽しんで見てみてください。肌の描き方ポイントにしております。それではどうぞ。それでは解説をしていこうと思います。本日もよろしくお願いいたします。今日はまず白味という下地にもう墨入れという作業をしてインプリマトゥーラというのをして顔の部分から一気にお見せしていこうと思いますけども、皆さんもですねキャンバスとかでもできますので、キャンバスとかに地塗りインプリマトゥーラという中間色とかを大体置いておくことが多いんですけども、私の場合はロワンマとウルトラマリンとかコバルトブルーみたいなのでグレーみたいな色を作って、で、まず暗いところから髪の毛のこういうところから描いていってます。ちょっとね専門的すぎますよね。だからそういう初心者向けの動画もまた作りますので、ちょっとお待ちください。今はもうどうしても個展、期間中ということで、その個展に向けて、描いた絵を動画化していっているんですけども、もう本当にあまりにも玄人すぎてなかなかついてこれないという人も山ほどいると分かっております。そんなこと分かってますけどね。ぜひぜひお付き合いいただければと思います。で、お話もね、もう1000本も上げてりゃ同じようなお話ばっかりになってきますけどもね、その辺はもう古典落語のように聞いていただければと思うんですけども、今ですね、これはグリザイユとかカマイユとかっていう仕事に近いんですけど、グリザイユっていうのは本当に単色、白黒で描くものをグリザイユって言います。カマイユっていうのは単色が、例えば白と青とか白と茶色とかっていう風に、だからカマイユの中の一つ白黒で描くのをグリザイユっていう風に理解すればいいのかなという風に思います。なんでこんなことするのっていう感じかもしれませんけど、私は油絵の具っていうのはやっぱり構造というのを作っていってあげた方が、大人っぽくなりますよというのをよく言い続けてきました。どういうことかというと、絵の具をダイレクトにバシッと置いていく絵ももちろんかっこいいし、すっごいいい絵いっぱいあるんですよ。もちろんあるんですけど、で油絵の具っていうのはやっぱ透明度っていうのがすごく大事なんですね。で、大事というかこれが使えるんですよ。透明感みたいなのを使えるんですね。でこの透明感を生かして描いていくには、何かの上に透明とか半透明とか、また不透明とかで、重ねていったりとかするとすごく複雑になって、人の肌とかっていう何色かわからんでしょ。おっちゃんは酒焼けしてるからね、どちらかというと酒焼けと夏の遊び焼けしとるからどす黒い感じでね、あれかもしれませんけども、性格もどす黒いんですけども、そういう感じなんですけど、何色かってわからない。微妙な色ってね、例えば青とか白とかっていうわけじゃないじゃないですか。墨の黒とかですね、空の青とかっていう風に何か表現できないような色だと思いませんか？で、そういう色っていうのはやっぱり油絵の具の構造とかを生かして描いてあげたら、私はですね、非常にリアリティを持った絵を描くにはすごく有益なのかなというふうに思います。これはもう個人の私見、私の考えなんですよね。で、別にそれが正しいとか、そうしろとか一言も言ってないです。皆様がやりたい絵、またこういう動画も作りますけどもね、個性とかっていう部分でダイレクトにバシッと描いていく絵が好きやとか、これが私に合ってる、もちろんそれは OK です。で、私の場合はどちらかというとそうじゃなくて構造を作っていくというタイプの絵が好きだったり、そういう絵を展覧会とか見に行って、例えば何百枚、すみません描いててますね、今グリザイユ白黒に近いでしょ。何百枚と例えばある展覧会に見に行っても、そういう絵とかを中心に見てしまう、どうも自分が好きっていう部分やったりするんですね。だからその好き嫌いってあるじゃないですか。何でもそうじゃないですか。こういうの好きやけどこういうの嫌いってみんなそれぞれあるわけですよね。で、今白黒で描いていってるんですけど、で、油絵の具の今そのグリザユというようなカマユというような仕事でやっていってるのは、まず絵の具の物質感をしっかりつけていってます。で、あとはキアロスクーロっていうんですけど、明暗法っていうね、略される、キアロスクーロっていうのあるんですね。影と光やったかな、キアロスクーロ。で、光と影と、あと物質感。この2つをつけていってるんですよ。難しいこと言ってはるわなって感じでしょ。わざとそういう風にやってます。で、色に関しては後でつけようと思ってる。で、そこで複雑に。まず物質として人間の肌を描くときに、ただペターンとしてるわけじゃないでしょ。僕みたいにね、ほんと酒焼けの乾燥肌のもうぐっちゃぐちゃの人間はね、カサカサでしょ。で、そこのこの物質感とか、例えば骨がここあるね。
ここの音とここの音違うじゃないですか。ここは骨があるからカンカンカンって言うてる。僕にしか聞こえてないかな。ここボヤンボヤンボヤンとしてるここ骨がねあって、骨のところに筋肉が皮膚が近いところと遠いところっていうかね、骨から遠いところとかもうそういうのあるわけですよ。こういうところもここ骨近いで、眼球がこう入ってる骨がここのとこにあって、ここのとこ柔らかいとかあるでしょ。でそういったところとかっていうのを絵の具の物質感とかによって描き分けれないかなということで、初めの段階でそういうまず人体の構造みたいなのを作っててます。難しい。頑張って付き合って、もう本当難しいとみんな逃げる、待ってね、そういうふうに作ってあげて物質感みたいなのをつけていくという作業をしています。そしてその時にやっぱ光影みたいなのを利用してあげた方が、これいわゆるキアロスクーロっていうんですけど、捉えやすい。立体感の出し方とかっていう動画とかもあると思うんですけど、私の中にね。で、その中で絶対必ず言ってます。光影をある程度。例えば、鬼高評会っていうサブチャンネルでやってるんですけど、そちらの方で人物とか送ってくる人は、例えば、おまこちゃん描きたいな思ったら、例えば自分の娘とか息子とかに写真送ってって言ったら、写真大体フラッシュとか焚いてる。フラッシュ今焚かへんかもしれないけど、スマホの補正によって陰影がなくなってね、要はなくなって飛んだ。で、叩き筆で叩いていってます。陰影がなくなって取ったりすると、要は目鼻口っていうのが強調されて、特に目と口が強調されるんですね。そうすると、立体的な感じじゃなくて、目鼻がベンとよく何ですか、今、プリクラとか撮るんですか？私もね、20年ぐらい撮ってないですけど、プリクラみたいな感じで、ベシーベシーって写ったような写真みたいなのを、息子さん、娘さんが送ってきてくれて、それをそのまま描いてしまったら立体感出えへんわな、みたいな感じとか、例えばちょっと赤みがかったような血色の異様に写したりとかするんですね。それで、そういう風になったりとかするので、京都ね、こういうアクシデントは無視し続けます。6分間も撮ってるので、うるさいのが言いますけど、6分間も撮ってるのをもう一回撮り直すということはおじさん一切しません。で、今少し一層塗ったけど、そこに乾かないうちに絵の具の質感、物質感みたいなのを、気を入れますね、必ずね、物質感みたいにつけて、そして叩き筆。叩き筆って何かっていうと、絵の具を塗った後に叩くというのが原則だと思います。これを輸入された先生から先生から教わりました。で、明るい方から暗い方に叩くというふうに僕は教わりました。イタリアに留学された先生がこれ僕は輸入したんだけど、で、今やったら版画とかのインクをすり込むためとかに売ってたりするんですけども、叩き筆でこうやって叩いていって、毛先用の絵の具汚れてきたら結構何度も拭き取ってます。で、やっぱ何種類も、用意してあります。そして、鼻とかこういうところもまだ一層目でしっかりと絵の具の質感。まずは色ではなくて、質感を、肌を描くということで動画をしてますけども、やっぱりまず骨格作ってあげやんと。ただ肌の色だけじゃなくて、まず骨格と物質感みたいなものによって肌の質感みたいなの、1層目では終わらないですよ。2回ぐらい大体やったりとかしますけども、やってからそこから着色していくというようなことをしていきます。で、このあたりとかもネチネチと描いていきながら、絵の具が乾かんうち、可塑性っていうんですけど、加えるに、塑造のそうですね。可塑性っていうんですけど、絵の具が、油絵の具っていうのは可塑性というのがあります。先ほど言ったような透明感と可塑性、この2つがやっぱ二大特性の一つなんですね。で、それを僕は活かして描いていくというタイプです。本当に私のやってることをそのままやれとか、これが正しいとか言うてるんじゃないんですよ。で、私みたいに皆さんいろんなプロの作家さんがね、いっぱい発信していけば、いろんなバリエーションとか出てくると思ってるんですよ。で、そういうことってすごい大事やなと、文化向上のためにも大事やなというふうに思ってるんで、すいません。これは洋服も周りは少し葉っぱに寝そべっている絵ですけども、こういうのたまに聞かれますけど、実際寝そべってます。はい、実際寝そべで、水の中入ってるやつとか実際にしてます。はい、私は全部やってますっていう感じですね。大体やってます。大体もうほぼ 99% ぐらい。1枚だけ実はそういう合成して描いた絵があってうまくいかなかったんですよ。だから、そういうのはもう全部やってます。で、絵の具を少し、これは洋服の柄のとこ、こういうところもね、多分皆さんにとって注目なんかもしれませんしね。今回も個展出してレースのこれ描き方がとか、これ一
一回潰してこうやってんのすごいですわとか言われますけどね。ただなんか肌描いて上にこうレースを描いていくっていうだけじゃなくて、僕なんかはそこで構造を作っていくと複雑になっていくんですね。でこれは完全に乾燥後ですね。すみません、突然紫色。1層目が乾燥後、すみません、1層目は乾燥後、2層目でこう描いていっております。まずこう洋服のねシワとかもね集まるところに集まるんですよ。わかるかな。肘とかのところにこう僕半袖ですけど今ね折れるところとかにシワ集まるんですよ。シワ集まる。人間の顔かってそうやないですか。よう動かすところにこういうところにシワとかこう口とか動かすからこことかね、なんかわからんけどあんま動いてへんこの辺にこうガツッとたまにシワ来てはる人いるけどあんまおらんでしょ。この辺にこうシワとかさ、まあおでこなんかも目とかこれするかここのところにこうで三分じわができるとかあるかもしれませんけど、ここの肉とかのところにシワシワシワってなる人はあんまり何の話とんねんで、上から絵の具を塗っていってます。ね。だから理由があるはずなんですよ。その理由を考えていくと、なんとなくこうシワってなぜシワなんかなとか、なぜここに集まるのかなとかっていうのをちょっと考えてたりとかすると、原因がちょっと分かってきたりとかするわけでございます。で、一層こう塗ってってます。で、叩いてます。さっきの白くこう柄で描いてたのちょっと厚く塗ってます。だから完全に覆い尽くされて消えても凹凸だけは見えたりするんですよ。完全にね。だから完全に消すってすごく難しくて、凹凸だけ見えるぐらいの薄さで絵の具を置いていってると。この辺りとかも描いていきながらこうシワとかを描いていくと。洋服のここのだらーんとしたこう服の厚みみたいなのは後でこう直してます。もう少しこう狭い方がいいかなって1センチぐらいはこれは、グッとしました。もう少し長かったですけどね。で、顔なんかをこれから描いていきますけども、この段階はまだ色を塗っていたかな、もう塗り出したかな。やっぱりちょいちょいカットしてます。申し訳ないですけど、完璧には、作れませんので、ちょいちょいこう2層目をカットしてたりとかっていう時もあります。その辺もね、ごめんなさいね。それでも30分ぐらいの動画になってますけども、色つき出すね、これは見てるとね。うわ、目とか消したでしょ、これね。なんでかというと、これちょっと下からの見上げですよね。わかります？顎の方から見てるでしょ？ね、こう上からこう、なんていうの、目が近いわけじゃないし、下からこうしてるから、目の位置って口とか鼻よりも、こうなんですよ。何言うとるかわかりますかね？ちょっと弱めたくなるんですね。弱めといた方がいいんですね。で、ちょっとこう着色をしていってます。紫色を塗った後にちょっとこうスカンブルってちょっと白っぽい、これ半透明を塗るでしょ。で次黄色っぽいのはこれグレーズって言って、バーンとシェンナートランスみたいなのとか、まあカドミウムレッドみたいなのも多分入れてたと思うんですけど、それ半透明ぐらいの色ですけど、まあ、なんでもその辺ね微妙なあんまカチッカチッと分けてないです。なんとなくでやってます。なんとなくね。で今不透明の色をドーンとこう置いていきました。この段階まだこれあれかな、グリザイというか釜油に近いのかな。だからその辺のこう縦割り行政を僕はしてないわけですよね。この部分はこの何々章がやります、これは何々章がやりますとかじゃなくて、もう臨機応変にね、何のこっちゃって話ですけどもね、もう本当に、元公務員っていうのはそういうのがね、もうイライラしてましたけど、そんなんね、もう横断的にやってった方がいいっていうか、絵なんかもちろんそういうとこありますよ。すみません。公務員批判をしてるわけではございませんが、でこれ確か2層目、まだこれ着色釜油ぐらいでほんの少し色味を感じさせてるぐらいの感じかなっていう感じなんですけどね。何でも効率よくやっていった方が僕はいい部分はいいと思っているんですよね。なんでかというと、早く帰ってね、早く野球見て、酒飲みながら野球見たり、10分でも早く帰りたいとか、10分でも早く仕事終わりたいとかね、5分でもとかそういうタイプの人間なんですよね。別のことでやれるし、絵描けるしとかね。で、これ2層目をやっぱこう描いていって、これ釜油ということで、まだ着色はしてませんね。でもスカンブルということによって、1層目の硬さみたいなのをちょっと柔らかくしたの分かります？これも人間の肌を描く時のもしかしてポイントの一つかもしれませんけど、少しこう目のとこ白っぽいのかけたことによって少し柔らかさを出したと。人間の肌って柔らかいでしょ、ね、カチッとしてるわけじゃないじゃないですか。で少しそういうこう目とかのこう上まぶたとかもこうね、上まぶたのこういうのとかも柔らかいじゃないですか。この辺とかめっちゃ伸びるんですよね、僕ね。でその柔らかさみたいなの出すイメージでも少しこうスカンブル的なことをやってみて、そしてまたこう絵の具をこう特にこう鼻とかのところに光が当たってたり、ちょっとほら僕なんかも鼻油っていうの出てきますよね。でそういうちょっと鼻のこう
テカリとか、あんま描きすぎ、アングルなんていう人はそういうのをどっちかというと排除していくね。ネガティブな部分みたいなところ排除していくような絵を描きはるなっていうのが見えたりとかね、ボティチェリとかも鎖骨とか描いてへんなとかって絵やったりとかしますしね。なんかそういうネガティブな部分を排除していったりとかっていうことをしても、ネガティブっていうのかな、なんかわからんけど、絵の中で必要のないものみたいなのは、排除していくようなところはあるかもしれません。そして唇を少しだけ赤くしていっております。ね、これで2層目の物質化に多少の着色が入ってきたということで、でもどちらかというと黒に近い寒色と暖色ってわかります？赤とか黄色ってあったかい色でしょ。あったかいって。で、例えば青とか、緑とか、ちょっと寒色。あったかい色と、あったかいの暖色、冷たいの寒色って言いますけど、今の肌の色って生きてるか死んでるかで言うとごめんなさいね。チンでしょ？なんかそんな感じでしょ？で、要は寒色系みたいな感じで、僕はまず描いておいて、そこにちょっと血を注ぎ込むというような感じで私なんか描いていきます。少しだけ色はつけていってはいませんね。とにかくまだ絵の具の物質感みたいなので、構造とか骨格みたいなのを作っていってるというのがよくわかりますよね。目の部分なんかもそうですね。こういう感じでですね。で、本当に油絵の具っていうのはそういうことにすごく僕は適した画材なのかなというふうに思います。やっぱりそれぞれがあるわけですよね。アクリル絵の具はアクリル絵の具の良さ、透明水彩、透明水彩、色鉛筆は色鉛筆、もう全部一長一短、何でも一長一短あると思うんですよ。完璧なパーフェクトっていうのはあんまりないんじゃないかなというふうに思います。もしかしてデジタルが一番パーフェクトやっていう人いるかもしれませんけど、でもまた皆さんは個展とか来てくださったら、全然本物は違うわとか、絵の具の質感が全然違うわとかね、筆致がすごいあれだわとか、まだデジタルでもちろんデジタル上の中では表現できてプリントアウトはできても、まだ質感までもでもこれから 3D プリンター的なのでできるようになるかもしれませんね。わかりませんがね。で、どんどんそういうところが進化して、こういうところのボケてね、入っていく、奥にふわっと入っていくところ、どれぐらいぼかしてやろうかなとかっていうことを考えとかしていってるわけですね。難しいですね。面白いですか？ようわかりませんけどね。下からチビの声がわしゃわしゃ聞こえております。幼稚園に行くまであと30分。そんな間に動画を撮っておりますけども。で、これ背景ですね。これ一回グレーズしてますね。グレーズ。全体に茶系の感じでグレーズしていってますよね。茶系の感じで。一層目描いてるところ全然映してなかったけど、一層目描いてて、今買ったのはどうしよう。ちょっと平滑にして、あまり厚すぎたりすると書き込みしにくかったりするからということで。そして今グレーズ、オングレーズです。グレーズ乾かないうちにまたグレーズして、より葉っぱの影の中の影みたいなところを、グレーズしたりとかして、なんとなく光当たってるかなみたいなとか、影があるかなみたいなところの描き分け、叩き筆とかでグレーズをまたあれしていってるということですね。で、ちょっと明るい色とかで、よりこれも難しいですけど、グレーズをして、で、その中でもより明るいとこ描いていくみたいな感じなんですよね。で、また次グレーズとかスカンブルでもいいんですけど、また明るいとこ描いていくみたいな。で、どんどん解像度を上げていくというね、解像度ってなかなか最近あんま聞かない言葉になりましたけど、昔はね、ガラケー時代はよく皆さん言うたと思うんですけど、もう iPhone とかになってきてね、もう全部が写真解像度めっちゃ高くなったから、解像度という言葉自体がほぼ言われなくなったような感じしません？日常で。ガラケーの写真撮ったりすると解像度悪いねとか、解像度低くないとメールで送れないのよ、ちゃんちゃらみたいな感じだったと思うんですけど、ね、こういうドットですよね。ドットがどんどん細かくなっていって、それの集合体ですね。光と、色の三原色という動画も上げて、もう全部やってますよね。探し出してみてください。もう全部やってますんでね。おっちゃん疲れた。ね、それでこれ、後ろの、大丈夫ですよ。よく聞かれるんですけどね。動画のネタってそれで2層目終わって、まだやっぱり感じでございますけども、ね、これ紙やすりですって見せてますよね。ほら、カシャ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 削り出してるんです。ね、削り出して。完璧に削り出ては来ないですよ。綺麗に出てこないですけど、別にね、完璧に出すわけでもなくて、で、カッターの刃とかでもちょっとカッターの刃やとね、ちょっとやりすぎるというか、紙やすりの方が、なんていうの？下の方までいかないというか、
カッターの場合ちょっとなんていうのかな、バーッと引っ張ってったり、絵の具が生乾きの場合ってね、中の絵の具をビューッと引っ張ったり、うさ歌ってますね。まだ仮面ライダーですよ。この令和の時代に初代仮面ライダーを歌っている少年が日本に何人いますか？我が家で、ずっと歌ってます。僕が教えたわけちゃうんやけどね、どっかから見つけ、それで今何をしてんのかな。で、ここからまたシワを描いていくと。わかりました？はじめに、柄の白いとこ描いて、で、茶色を塗って、その時には少しこうシワとかも描いて、で完全に乾いてから削って、でまた深みなシワを描いてとかねえ、大変ねって言うてる声が聞こえてきます。聞こえてくるのか来ないのかわかりませんが、今洋服のシワを描いていっておりますね。この令和の時代に初代仮面ライダーを歌っている少年がいるというね。弟もだいぶ変な歌を歌うようになってきましたけど、最近ね、困ったもんですね。まず人の肌よりまず洋服から描いててますね。これどないしようかなという感じでですね。で、完璧に僕はその服の柄をピタッとなんていうの、全く同じに描くというよりは、なんかせっかくやったらば、その削り出したような雰囲気を残しつつ、描いていこうかなと思いました。もちろん精緻にね、全部柄とかの形とかもピタッとして、色もピタッとしてっていう風に描けちゃ描けると思うんですけど、まあなんかせっかく絵の具使ってるし、こういうところに少し遊び心みたいなのを残しておこうかなみたいな。この絵なんかね、なんかよくなんで寝てんのみたいな。これはラファエル・コランっていう人がいるんですけども、ラファエル・コランとか日本の西洋美術、外国人やんけって感じかもしれませんけど、西洋明治期の絵描きさんラファエル・コランっていう人がいて、それは黒田清輝とかの先生なんですね。フランスでいて、でその人が描いてる絵で、それを模したっていうか、オマージュとして岡田三郎助っていう佐賀県の人がちょっとヌードで、草の上に寝てる絵があって、ちょっとそのオマージュなんですよ。どっか頭の中あるんですよね。好きな絵なんですよ。どうしても好きってね、こういうとこ影響してくるんですけど、好きな絵とかですね。これ何しとんのかな。それでなんかこのも本物見てもたら分かるんですけどね、柄の隙間描いてってます。隙間で、それでちょっと光が当たってるところとか影のとことかの色を塗り分けていってるという感じで、初めの白い線というよりはどちらかというとそういうのでやっていってるということでございます。ちょっとこの辺り一旦止めようと思います。すみません。ちょっとバッテリーが、キャメラが熱くなってきてしまいましたので、また途中からすみません。我が家の音楽祭はひどいことになってきてます。そして髪の毛をこれ描いていってますね。髪の毛僕描くとき一本一本描くというより、これ毛先がピャッとなっとるやつ、ピャッとなってるやつで、フィヤッとフィヤッとやっていって、してます。何言ってるかわかります？で、暗い色も描いたりとか、で、明るい色描いたり、また暗い色描いたり。で、最後は、細い、筆とかで書くんですけども、そしてようやくですね、今回のお題ですね、人の肌の色の塗り方みたいなサムネイルにしているかどうかわかりませんが、ね、ここで紫色を一層まず塗ってあります。これ実はポピーオイルみたいなので、溶いたもの、溶くっていうほどでもないから、ほぼチューブから出したものをガーッと塗っとるんですけど、それまた透き取って、で、油が弾かん状態にして、で、そしてこれは黄色ですね。これカドミウムイエローみたいなの使ってるね。で、それで赤ですね。これブライトレッドライトみたいなの使ってますね。で、その色の、わかりますかね。ほっぺたとか赤なりますよね。鼻とかもちょっと赤なりますよね。血色のいい場所ってなんで血色が良くなるんですか？ちょっと今思いつきはしませんが、なぜかな。それも原因があるはずですね。こういうのいつかまたお医者さんとかに聞いてみようかな思うんですけど、血色のいい部分とそうやない部分みたいなの絶対あるじゃないですか。で、そういうところをかき分けつつ、その暖色を塗って、でも下地で塗り残っているところっていうのは寒色、要は、白黒で描いているものが寒色として残っているわけですよね。っていう残っている部分であったりとか、で、その辺というのと、今度不透明の色を塗っててるんですけど、これ例えばちょっとね、僕青とか入れてるんですよ。で、青もカドミウムグリーンとかっていう色あるんですね。僕これすごい好きで、で、それをほんの少しとか入れて、その寒色の白っぽさと肌の
だから全部が真っ赤になって、おっちゃんみたいにね、こう、美しい人生、松崎しげるさんみたいにね、真っ黒なおじさんですけども、目描いていっております。すみません、大事なポイントで、冗談が出てしまいまして、申し訳ございませんけども、今目を描いていっております。ね、この辺とかものすごくこうアップで撮っております。もうね、書いてる時にカメラここあるからめっちゃ邪魔なんですよ。必死でおっさんこういうのを録画しておりますからね、お許しいただければと思います。で、本当にこう、この今見えてる肌なんかで、やっぱりこう、赤はね、あとはね、カドミウムレッド、ブライトレッドライト、あとはスーパーマゼンダっていうね、ピンク色。これ強いから気ぃつけんといかん。ほんの少しだけちょっと入れたり。で、黄色はカドミウムイエローかな、今回。で、あとは茶色はバーンとシェンナトランス。ローアンバーはほぼ肌のその上層で塗っていくときは使ってない。あとは青は、さっき言ったコバルトグリーンみたいな。これはこれでまた動画にできそうやから、またね、まとめてみてもいいかなというふうに思うんですけど、このあたりを使っております。このあたりと白。で、白もスタンドオイルで混ぜ合わせたチタニウムホワイトとシルバーホワイト。これを使っていっております。このあたりで、描き込んでいってます。この辺っていうのはもう筆さばきみたいなのは皆さんぜひぜひ、参考にされながら見ていってください。筆で絵の具で描いていくっていうだけじゃないんですよ。絵の具置いて、で、それをちょっと筆先の絵の具拭き取ってちょっと乾いた状態というか、それでまたこう絵の具を引き伸ばしてるっていうんですよ。いわゆる可塑性ですよね。可塑性引き伸ばしていってるでしてったりとかもする。いろんなことしとるんですよ、おっさんね。大変でございますよね。皆さん参考になりますか？唇とかのね、本当に初めの方の下地で塗り残っているところっていうのもあったりします。この中も歯はほとんどこう、よく口ポンと開いてるの多いですよねって言われるんですけど、どっちがいいですか？まあ、これ肖像画やったらいいと思うんですよ。でもなんか、どうですか？わかりませんけど気持ち悪いね。少しこうアンニュイな感じみたいな方のが僕は好きなんですよね。で、どうしてもそういうのを描きたくない。みんなリラックスしたような状態。本当例えば肖像画貸してくださいってこうね、肖像画描いてくださいって依頼とか受けることもよくあるんですけども、大体こう、じゃあ僕がやっぱ写真撮りますとかデッサンしますとかって言うんですけど、皆さん初めこうですよ。大体2、30分ぐらいしたら、その人らしいいい表情とか出てきます。で、大体それをこう、なんですか、そういう依頼もね、あったらぜひぜひ連絡ください。キャメラで撮ってすぐにその場でパーソナルコンピューター、パソコンですね。で、見るんですよ。で、ずーっと何枚も見せていくんですよ。初めの方ずーっとこう見せてったら、その、いわゆる依頼主の人が、って思うてはるんですけど、やっぱり途中、中盤、後半ぐらいになってくるといい表情になってきて、で、お付きの例えば旦那様でも奥様でも何でもですけど、あなたらしいわーってなるんですよ。でどっちかというとそういうこうちょっとリラックスしたような時っていうのはいい表情みたいなのが出てきたりとかしますので、この辺はもう髪の毛とかを描いていっております。すいません、なんかこう脱線もひどかったような、どうやったかどうかわかりませんけど、この目の眼球なんていうのもね、黒白って分かれるんじゃなくて、その間みたいなのをクーって描いてみたりとか、で、最後はこの耳とか、のあたりとかですね、背景の方とか髪の毛とか、また詰めていきながら完成に持っていったということでございます。だから本当にこう肌の色に関しては何かこう、この色っていうわけじゃないですけど、僕はその可塑性みたいなものをまず使って、構造を作ると。今髪の毛その後にこう構造を作ったとキアロスクロ陰影法によって立体感を出していくと。でそして、ある程度こう寒色系の下地に少し暖色に近いような皮膚が乗っているような感覚みたいなので描いていくというところが今回のポイントと私の肌の描き方でございましたということで、ぼちぼちお兄ちゃん弟を幼稚園に送る時間がやってまいりました。パパとじゃないといかないというクソわがままが出てきておりますので、致し方なく、在宅勤務のおじさんは、送っていこうと思います。よかったらですね、皆さんチャンネル登録してない方はぜひグッドボタン、コメントいただければと思います。ぜひ個展でご覧いただける福岡の方に出ておりますということで以上です。最後までご視聴お願いします。
ご視聴ありがとうございました。どうだったですか？肌ね、肌難しいわーってね、皆さん言うてる声がビンビン聞こえてきますけども、こういったところをちょっと注意して描いてみられてはどうでしょうか。こう、寒色と暖色の使い分け、ここあたり血色がいいぞとか、そういったところをぜひぜひ参考に何度もご視聴いただければと思います。本日もご視聴ありがとうございました。では、はい、お願いします。チャンネル登録よろしくね。すっげえ、うまい。とくバイバイは？バイバイ。おしりくりくりバイバイ。面白い？面白い。バイバイ。面白い。超いい？いい感じ。